構ブラッドボーンやってる人はいんだね。こんなにマッチングするとは思わなかった。しかも俺160レベルだから結構高レベルでマッチング厳しいだろうなと思ってた。いやーロマはなんとか1回で終わらせたいな。もうこれを何回もやりたくない、このボスは。もう早速先制攻撃。いやシロさんもな、俺の予想では多分すぐ死ぬと。今までロマ戦で最後まで生き残ってくれたシロさんっていないよ、正直。みんな途中で絶対死ぬ。俺も死ぬ可能性大です。俺はホストだから体力ある分絶対シロより先には死んじゃいけない。あでもこの人意外とちゃんとこうやって戦ってくれる人だから大丈夫か。今までの他のシロさん結構さ勝手に突っ込んで勝手に死んでたパターン。うぜーい。近く減った。やっぱり NPC のシロとは違うな。プレイヤー呼ぶと火力が全然違う。さあここからが本番です。炎を見てな。これで大抵他のシロさんいつも死ぬ。やばい俺の方来てる。俺が絶対死ぬだけは許されない。雲を全部排除してからね。なんでなんで勝手に向こう向いてたよ。来てる。よしロマはねちゃんと落ち着いてやれば確実に地味にやっていけば絶対倒せるボスだから。雲全員倒すか。二人で攻撃仕掛けた方が絶対いいし。よっしゃ行くぜー。やばい。炎と雷ってかっこいいな。2人燃えてる場合じゃないか。一瞬の油断が命取りです。ほんとね油断した瞬間死ぬか。でも俺の方絶対来るよね。これ俺の方で油断すると岩尾に当たって死ぬ。これ3周目だから俺しか狙ってないよね明らかに。シロさん狙うよりは俺狙ってもらった方がいいんだけど。やっぱりだやっぱりだ俺の今までやろう。本当に最後まで生き残ってくれたシロは今まで一人もいないよ絶対。じゃあ、まあ、最後はキャノンを撃つだけだ。まず確実に雲を全員倒してから。いやもうロマ行くかこうなったら。いやでもまだ雲残ってるな。大丈夫。もうちょっとくらい雲削ってから。これやばい。全開しとくんですね耐えるから。もうローマ行っていいかな。雲やっぱり全部倒すぞ。来てる。OK 最後にキャノン打ち込んでやる。見える瞬間になったらキャノン打ち込むぞ。
しょっと結局なんかロマは俺いつも白を呼んでも最後一人で終わってる気がする。やっぱ白でロマ生き残るのは厳しいか。まあね、体力少ないからね白は。正直俺も白やった時はもう死にまくってるし、あんま人のこと言えないっていう。